能借您的地址给我用一下吗？你有喜欢的男生吗？那时候的记忆为什么还是那么鲜明而深刻呢？《ニーハオ・チー・ファン》というタイトルの映画で、僕はその監督、まあ、とあることがきっかけで、その30年ぶりに会ったあの男女が、まあ、手紙を通じて、まあ、交流が始まるんですけど、それがこう思わぬ周囲を巻き込んで、あの手紙のやり取りが錯綜しながら、だんだんこういろんな過去がこう明らかになっていくというような、そういう話ですかね。お葬式から始めていく話っていうのは、姉の次男と女の人が亡くなったっていうことがこの物語のスタートになっていて、まあ自分の中でもまあなんかラブレターにまた再会できたようなあの題材ではあったんで、なんか自分なりもう一度こうやれるかもしれないっていうのにある時気づいて、ならやってみようかっていうふうになった感じでした。映画の中の見かけ上だと、チーファの思いっていうのが子供の頃からずっとすれ違ってるっていうことなんでしょうけど、なんか大学時代再会するんですけどね、ちょっと手遅れだったのかなっていうのが、すれ違いだけは人生じゃないし、でもきっとたくさんの出会いも してるわけだから、幸運な出会いだけは人生ではないでしょうから、いろんなことがあっての人生だろうと思うんで、こう人との出会いってことで言うと幸運なことが多い仕事なので、主演は上州さんです。ピーターに出会えたり、3人でコラボっていうところで記憶に残ってるの、まさにそのポスターを撮影した時だったり、なんか僕もいろんな今まで生まれて一度も着たことのないような服を着せられて、あと3人でミュージッククリップを撮影して、僕がピアノで、ピーターがギターで、長春が歌を歌ってましたけど、映画をやっていなかったら日本の外にね一度も出たことがなくて、海外旅行でハワイに行ったことぐらいしかなくて、で横浜中華街でこう出会う人が中国人っていうところだけだったかもしれないですから、そう思うとやっぱり僕は自分の人生幸運な出会いに溢れてるなと。人生って一つ一つが奇跡的な確率でその起きてると思うので、まあそれはそのどっか人生のそのもっと手前であった幸運とか幸福が結局悲劇を招いたりで、その悲劇がまたあの幸福な幸運な出会いを招いたり、その間に何事もないこう穏やかな日常があったりっていう、まあそういったものの繰り返しなんだろうと思うんですよね。だからそれが人生なのであって。